はい、よろしくお願いします。今回は中学校3年生の教科書5章テスト対策やっていきます。で、今回この2問やりますので、まずここで1回動画止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらった後にちょっとね、不安だったりわかんないのがあれば、今からね、自分が両方解いていきますんで聞いてもらえたらと思います。いいかな。では早速ね、まず1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まあ、5章、相似の単元となります。で、まず1番が、右の図1、あいつですね。で、四角形 ABCD は AD 平行 BC です。つまり上と下が、まあ、平行になっていると。で、各 ABC、ここ90度ね。ここが90度の台形で、で、E が線分 AC と DB との交点。まあね、なってますと。で、あと長さ書き込んでいきましょう。AB と BC が6なんで、ここ6で、ここが6。で、AD、上のね、上底が3ですね。の時に三角形 BCE、この中の、ここの三角形だね。ここの三角形の面積に求めなさいという問題です。で、まあ、ずっと言ってきてるんですが、相似のところでね、よく使う形は2つ。まあ、他にもあるんですけど、よく出てくるのが、三角形の中に平行な線がこう入ってる。このパターン。と、変な形の砂時計。例えばこんなね、ここが平行になってるやつ。が、まあよく使うと。で、今回も、まあ変な形の砂時計が一箇所入ってると。ここですね。この部分。この横の方は、こっちが斜めになってるんで、砂時計、まあ、砂時計っていうかね、平行になってないんで。だから、この上のちっちゃい三角形と、下のちっちゃい三角形を使っていきます。で、まあそこに砂時計があるので、上の、小さな三角形と下の三角形は相似になってます。まあ、これは錯覚が同じなんでね。まあ、対頂角でもいいんですけど。で、相似になってると。つまり、今、この部分とこの部分対応しますよね。対応するから、相似比は3対6なんですよ。上。3対6。まあ、つまり1対2ね。だから、全部の対応する辺が全部1対2になってます。いい？で、対応するのは、例えばここです。ここ、1対2になってるし、こっち側も、1対2になってます。辺の比がね、相似比が全部1対2だからさ。で、こっからやっていきます。で、どうやるかっていうと、まあ、どっちの三角形使っても構わないんですが、といきますね。こっちに書き出します。今、あの形の、ここです。左側の三角形ちょっと取り出しますね。ABC のところ。こうなってる。で、途中に、よいしょ。ここに E がある感じね。っていうか、今この左側の部分。ここで取り出した形です。で、ここに書いてあるように ABC、ここ90度なんで、まあ、こうなってるんですよ。元々の形がね。で、何をやりたいかっていうと、今、あそこにも書きましたけど、ここの比が1対2なんです。ちょっと向こうは四角になってるけど許して。1対2。で、何をやりたいかっていうと、これ、もともとのでっかい三角形ありますよね。三角形 ABC の方。で、面積すぐ出せるんですよ。なぜなら、底辺6、高さ6ってすぐわかるから。だから、これ下いけるかな？三角形 ABC の面積は、底辺かける高さかける2分の1。なので、18ってすぐ分かります。で、今、ここが1対2になってるんですよ。1対2。これ、先に答えと計算やっちゃうか。これ、全体で18でしょ。で、出したいのがこの下の部分ね。三角形 BCE。これって、1対2だから、足すとさ、比が3になりますよね。1と2を足すと。3のうちの2個分が下の三角形ですよって意味に取れます。いいかな。3つに分けたうちの2つ分です。で、計算の仕方2つあるんですけど、まず自分がよくやる方法は、全部で18だと。18を3つに分けたうちの2つ分なんで、3分の2をかけるんです。で、約分するとこれ12になるんですけど、これ答えなんです、実は。ちょっと平方センチがちっちゃかったな。こうなる。で、もしくは、比の方でやると、今、全体の三角形が3ですよね。で、求めたいここの三角形2でしょ。つまり、3
対2なんですよ。比率としては。3対2。で、3の方のでかい面積が18。求めたい2のね、この三角形 BCE の方がわかんないから X にしましょうか。で、中外外やると、外で 3X。中で36。で、X イコール12って。こうやっても OK なんですけど、この計算方法非常によく出てきます。できればこっちで慣れてほしいなっていう気持ちはありますけど、自分は。で、ここね、結構つまずっこが多いとこなので、わかる子は飛ばしちゃってね、もう一回説明させてください。これね、違う形でいきます。ちょっとこっちにしますね、横に。じゃあこうしようか。今、ここがじゃあ同じくね、1対2だと。あ、じゃあ数字変えようか。3対1にしましょう、下をね。で、じゃあ全部で面積が20だとしてください。全部でね。一回全体は20です。で、そのうち、じゃあこっちを求めたいとします。ここの面積。で、なんでこういう風に計算ができるかっていうと、今、これはよく面積や掃除のとこでさ、面積比ってありますよね。面積比って2乗するんですよ。だからたまにこの計算も、あれ2乗しないんですかみたいな。9対4とかに。って言われるんですけど、これ、掃除じゃないからね。これとこれ。でもちっちゃいこの三角形と大きいのは掃除じゃないから、掃除の面積比を使ってるわけじゃないの。いいかな？じゃなくって、単純に面積だけ比べたときに、この大きな三角形と、このちっちゃなね、斜線が引いてる三角形は、高さが共通なんですよ。大きい方もちっちゃい方も高さここだからね。で、高さが同じで、底辺だけ比が違うと。つまり、じゃあ、ちょっとね、話を変えます。ごめんね。こうじゃなくて、このちっちゃい、今白の部分、右側のちっちゃいとこの面積が、5平方センチだとします。5です。いいね。その時に、この右の三角形も高さ共通です。同じね。高さが同じなんだったら、底辺が3対1なんですよ。つまり、底辺がこっちの方が3倍になるんだから、面積も3倍になりますよねっていう話なの。ごめん、つました。話なの。だからこの斜線の部分は5に3かけて15になります。いいかな？つまり底辺だけを比べてると。で、さっきに話戻ろうか。バツつけちゃったけど。まあ、全体で20だとしますね。全体で20です。で、底辺だけ比べるから、底辺を4つ、3と1ね。4つに分けたうちの3つ分を使ってるから、20に4つに分けたうちの3つ分って計算ができる。で、分けると15になるんですけど、これも。こうやってね。で、もちろんそれをこの比でやってももちろん構わないです。さっきと同じようにね、やっても構わないんですが、この計算方法ね、よく出てきますので、ぜひ慣れていただけると嬉しいです。ちょっとね、番書量ね、取りすぎたな。じゃあ2番いこうか。よいしょ。2番も同じような感じです、こっちはね。で、まず書き込んでいきましょう。AB が5だから、左が5、BC、下が、これ下入ってる。4で CD、右が2ですね。で、各 ABC、ここと BCD だ、ここか。両方90度ですって言ってくれてるので、さっきは縦の砂時計でしたけど、今回横ですね。横に寝てる砂時計が使えると。で、同じく三角形 BCE を求めたい。ここですね。下の三角形を求めたいと。で、これも、まあ、砂時計横になってますけど、右のちっちゃい三角形と左の大きい三角形が相似になります。で、上とほんと同じです。相似比が2対5なんです。ここ対応するからね。2対5。つまり、ここの辺も2対5だし、ここも全部2対5になってるよっていう。いいかな？っていう問題。で、じゃあ、これもね、どっちの三角形使ってもいいんですけど、まあ、こっちと違う形でいこうか。ちょっと右の方でいきます。BCD かな。BCD で、この辺に E があるのかな。ちょっとアバウトでごめんね。E ですね。こうなってると。で、どうやるかっていうと、また同じですね。ここが5で、ここが、比が2になってると。で、まず全体の三角形の面積、求めに行きます。で、これも、底辺が4、高さが2って分かってるので、三角形、
BCD は底辺かける高さかける2分の1なんで4ってすぐわかります。で、あとはさっきと同じ全部、これをね、全部で4なんですよ、面積が。でも求めたいのは下の部分、ここだけです。ってことは、5対2でね、底辺、ちょっとこれ、ね、横なってるけど、こう起こしたときに、底辺を7個に分けた、5度にね、7個に分けたうちの5個分の面積を求めたいんで、4に7個に分けたうちの5個分をかける。7分の5ってね。で、これ約分ができないので、7分の20、これもうちょっと下入ったかな？あ、でも結構ギリか。20平方センチメートルと、これで終了となります。で、さっきも上の問題でもそうでしたけど、これ今右の三角形使ったじゃないですか。どっちでもいいって言ったのは、これ左の三角形使っても構わないんですよ、2番。じゃあ試しにやってみましょうか。動画ちょっと長くなるかな。あ、もう10分超えてるのか。ごめんね。まあ飛ばしたい方は飛ばしてください。もし左の三角形を使ったら、全体の面積は4×5×1/2。つまり10なんですよ、全体で。10ね。ここね。10。で、今出したいのこっちなんでね、下。斜線がね。で、これは、ここが5対2になってるので、7個に分けたうちの2個分を使いたいの。今、こっちの三角形で考えたときに。7個に分けたうちの2個分。つまり、7個に分けたうちの2個分かけるから、7分の20で同じになりますよね。つまり、どっちの三角形使っても構わないんですが、まあ、こういう風に計算してもらえたらと思います。では今回はこの2問やらせていただきました。今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。リクエストでもう少しレベルの低い問題やってくれませんかっていうのがあったんですけど、今の再生リストで出てるように本編の掃除の方では結構ね、これより簡単な問題いっぱい扱ってますので、よかったらそっちもね見てみてください。ではまた次回の動画で会いましょう。お疲れ様でした。